はいどうも。これがなプリウスな、30のプリウスなんだけど、これがバッテリー上がりなんじゃ。じゃけな、今バッテリーをつなげるんじゃけど、もうこれな鍵効かない。本体の車のバッテリーが上がっとったらもう飽きもしない。で先にバッテリーをつなげますと。プリウスいうのはな、大体がハイブリッドはな、ここへプラスの端子が来とるけな、こうここへつなげます、プラスを。そして次はマイナスな。マイナスはもうどこでもええけ、こうな奥にあるこの鉄ボディアースな、どこでもええ。ここら辺は多分無理じゃねえかな。これ塗装面はあるとこは無理ないよ。わしはここでいつもやるんよ。ここでこれパチパチやろ。ここも塗装がついとったらするけ、わしここでグリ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 ってやって、これでつながっとるけ。これで開けるで、いくで。はい、開きましたと。ほんでエンジンをかけるとな。あはい、緑がつきました、かかりますと。カードを入れてください。あら、かからんらしいで。かかれ、よし、かかった、ほれかかりましたとな。これがまあちょっと前や、そうか、車をな、ちょっとまあ一旦切っとかよ、これバッテリーな、取っとかよ。ああ、これええんか、ここもつなげときゃええんか。でな、普通はな、普通のハイブリッドじゃない車っていうのは、だいたいここら辺バッテリーがあったり、こっちにバッテリーがあったりするんだけど、ハイブリッドってこうなんやな。絶対端子がこう前に来とる、プラスがな。でほんなら本来のバッテリーはどこにあるんですかっていう話になってくるんだけど、大体が後ろじゃな。後ろのどこやったの、これへんか、あーどこだあらへんか、どこだ、どっかあるんじゃ、ここら、こっちやったかな多分の、あこれ開けるじゃろうが、でこれを取るじゃろうが、取れへんが、これほんま、ここはぐるじゃろうな、全部はぐったらこけ、見て、ここに大体バッテリーがあるけな。あのハイブリッドの皆さん、プリウス乗られる方とか、他にもハイブリッド車種ってあるが、大体後ろにある。でもアクアとかはこの座席のなんか奥の底の方へあったりするけんな、そういう場合は特殊なやつを特殊なやつである。で今やったのはボンネットをわしは解除しとったから、バッテリーが上がっとるの分かっとったから、解除しとったから普通にバッテリーをつなげて、これで鍵が開きました。でもさあほんなら家を出発しようかっていう時にボンネットなんか開いてねえけ、ボンネットが閉まっとる状態で、ほんならこれも効きませんよ、あどうやって開けるんですか。まあそれは分かっとると思うけど、みんなもな、ここな、ここをカチッとしたらな、これ鍵が抜けるから、これがな、これが入っとるから、この鍵でここ回して開けると。なら中からボンネット解除してつなげてエンジンがかけれるよっていうことな。そういうことな。はいどうもっていう感じやな。あのまあなんて言えんかな、バッテリーパック、あのブースター、ケーブルじゃねえ、ブースターケーブルは絶対持っとった方がええから、一家に一本、一組二組ぐらいは貼った方がええ。絶対今一家に車が1台っていうわけじゃねえからな、もう1台あれば、1台が上がってもケーブルでつないでバッテリーがな、エンジンがかけれるよっていう状態にできるはずだから。でもさっきみたいなパックジャンプスターター、これを一家に1台言うほどじゃねえと思う。まあわしらは仕事としてな、必ず 2,3 個は1人持っとるから、まあ12ボルトと12ボルトをつなげて24ボルトでトラックのエンジンをかけますよみたいな
こともできるし、でもな、わしこの仕事その前はさっぱりわからんかったけ、全然知らんかったけ、バッテリーやがったらもうジャフを呼べばええぐれな感じに思っとった人間だから、まさか自分でなブースターケーブルつないでエンジンかけることやるか、どうつなぎゃええんかもわからんような無知な人間じゃって、ただ仕事をしょおるからこうやって言えるだけでな、ちょっと皆さんの知識としてな頭に入れといてもらえたらな、まあ後々そうなった時に便利なのかなっていう感じかな。でもな、悪いけどあのハイブリッド車から普通のガソリン車のエンジンをかけようと思ったらかからんけ、これはわし一遍やったことがある。自分のプリウスからな、こう嫁の軽音につなげて、嫁の軽音をつなげて、まあエンジンかけよう思ったんよ。ほんならどうやらい前のパネルにプリウスな、ハイブリッドだけ前のパネルにもエンジンチェックランプがブワー突き出してから、まあディーラー行って解除してもらったけど、まあ何でもなかったんだけど、できんかったな、やっぱな。でな、まあオークション会場やこによったら、あのちょっと前経験したんだけど、レクサスのな LS な、 LS の4駆 4WD でバッテリー上がりじゃったと、おっと往生した思って、な、普通バッテリー、ハイブリッド車だったらさっき見せたようにだいたい前のボンネットの中にプラスの端子があるはずなんよな。それがはぐれどはぐれどねえわけ、どこにも。どこにあるん。ほんならもうあと考えれるのはもう端子が来てなければ、まあさっきも見てもらった通り後ろ開ければだいたいトランク内にメインのバッテリーが入っとるから、ほんならそこから繋げればまあ問題ねえわ、暗記にかかないな。ほんなトランク開けよう思ったらこうボタン式なんやな、電気でパッとしたらバーンと勝手に開くようなやつで、あ、それはもうもちろんバッテリーが上がっとんじゃから、そこの電気が効くわけもなく開くわけもなく、あ、まあええわと。ほんさっきみたいに鍵をピュッと抜きました。ほんでな、トランクの下に刺して開けるところがあるじゃろうとわしも思うとったんだけど、ねえよ、どこを探してもねえんよ。どこをこう、な、普通なんかこうパカッと取ったらこう、穴が見えてきたりするような感じもあるんだけど、それもねえんよ。おかしいな、これどうしようもできんぞ思って。まあ、とりあえず掘っていきました。ほんでまあ、事務局、な、その、事務局、オークション会場の事務局っていうものが空いとれば、その事務局の中にな、車両課っていうのがおるから、車両課の詳しい人に聞きゃまあなんとかしてもらえたんじゃろうけど、朝方夜中やこうだったらもう夜中じゃったけ、どうしようもできんけな、そんなになったら、まあ、もうエンジンかからんと応援はって、そういうこともあるよな。でもまあ今日行ったんよ、その会場やな、それを取りに行ったわけじゃねえんだけど、行ったらそこの一帯にあった車が全部もう動かされてあったから、あれはどねんかしてかけたんじゃな、やっぱやっぱり知っとる人間はどねんかしてやるんじゃろうなって、なんか噂によると、そうどっかいろんなところをはぐってどっかからプラスを引いてくるみたいな、そんなことよったけど、そんなも素人にはできんけーなってな感じで、そういうこともあるし、そのバッテリー上がりっていうのはもう突然来るもんじゃけな、ちょっと普通に走りよってもな、一晩止めて次の日がちょっとグッと冷えたりしたらバッテリーが上がっとったりな、うん、まあそりゃ仕事行く前にバッテリーが上がっとってみ、もう膝から崩れ落ちるよな、ほんま、言うて。じゃけん、まあブースターケーブルっていうものはな、たっけえもんじゃねえけ、一本あればエンジンがかかるけんな、ぜひ皆さんも参考になればと思います。